見える人だけが消える、そんな噂の踏切がありました。小学校の通学路の途中に地図にも載っていない小さな踏切があると、ある同級生が言い出したんです。でも、その場所を探しても、大人たちに聞いても、そんな踏切は存在しないと言われるばかりでした。けれど、その子は確かに見たといい、ある日、放課後、一人で確認しに行ったんです。それ以来、その子は学校に来なくなり、家族も突然引っ越して、連絡が取れなくなりました。数年後、忘れかけていたその話を、ふと思い出し、昔の通学路を歩いてみると、線路の脇に立つ古びた看板に、こう書かれていました。見たら渡らず、すぐに引き返せと。